陸上自衛隊第一音楽隊ミニコンサートの開演です。第一音楽隊の皆さん、よろしくお願いいたします。幅広い人気も保っていることもあり、今年の秋に劇場版を
を公開することも発表されています。昭和から平成、そして令和へと世代、時代を超えてつながっていく作品となりますね。それではここで本日の指揮者を紹介いたします。陸上自衛隊第一音楽隊隊長、星野秀弘1等陸尉です。申し遅れましたが、本日司会を務めます八丁千秋3等陸曹です。どうぞよろしくお願いいたします。続いてはジャズのスタンダードナンバーであるジョージア・オン・マイ・マインドです。さまざまなジャンルのさまざまなミュージシャンが取り上げている中でも、なんといってもレイ・チャールズがジャズのテイストは残しつつも他の誰よりもブルージーに歌い、常識にとらわれないアレンジで成功したことにより広く知られるようになった曲です。本日はそんなソウルフルなメロディーをアルトサックスソロでお届けいたします。アルトサックスソロは米田成幸陸士長です。それではお届けいたします。ジョージアオンマイマインド、我が心のジョージア。Thank you.
米田真理市長に皆さんの視線が集中しておりました。皆様、何か私たちを見てお気づきかもしれないんですけれども、今まで見ていた制服と少し違うことに、気づきませんでしょうか。今までは緑色だったような気がしているかと思うんですけれども、陸上自衛隊の制服が新しく変わりつつありまして、私たち音楽隊の演奏服も新演奏服へと移り変わります。緑色からこのような紺色になります。その中でも今私たちが着ている夏の半袖の演奏服は、おそらく全国の音楽隊の中でも今回一番最初の着用となっているのではないでしょうか。これから皆様のお目にかかる機会も多くなると思いますので、ご紹介をさせていただきました。そして私たちとぜひ一緒に自衛隊で働いてはいませんでしょうか。現在入隊の年齢が32歳まで引き上げられておりまして、チャンスは広がってきております。もし興味のある方、もちろんご本人、そしてご家族、まあ、例えばご近所の方で、興味がある方、お話聞いてみたいなと思う方はですね、皆様から向かって左側ですね、そちらの方にブースがございますので、お時間の許す限りですね、自衛官にお声掛けをいただければと思います。この場をお借りしましてご案内をさせていただきました。それでは演奏の方に戻りたいと思います。さて続いては彩香さんの三日月をお送りいたします。彼女の代名詞的位置づけとなったこの曲は、彼女が上京して地元を離れるということが現実になり始めた時期に綴られたもので、歌詞の中にあるもう泣かないよという言葉から、それまで同じ時間を過ごしてきた大切な人たちへの思い、同じ空、同じ三日月を通して思いはつながっているよと、遠く離れた場所にいる人への思いが切なく歌われています。彩香さんはデビュー以来、優しくて心温まる曲の数々を生み出し、幅広い年代の方々から支持され、力強さと繊細さが混在する、一度聴いたら耳に残るような印象的な曲ばかり、自然と自分も人も信じられるような安心感と勇気と感謝の気持ちを与えてくれる心温まる歌詞がきっちり詰まった彼女の人気曲を、第一音楽隊の歌姫森本詩織三等陸曹の歌でお楽しみください。三日月です。二人で歩いたいと
群馬にも森本山荘のファンが増えそうな予感がしております。早いもので本日プログラム最後の曲となります。1992年にディズニーが制作したアニメーション映画アラジンよりお送りいたします。ユーモアあふれるストーリー展開だけでなく、アカデミー歌曲賞を受賞したホールニューワールドをはじめ、音楽でも名を挙げる、そんな誰もが知る名作が新たにミュージカル映画として実写化。日本では今月7日金曜日に公開となりました。なんとランプの街ジーニー役はウィル・スミスさんが務め話題となりました。お客様の中でもうこの映画アラジンですね、ご覧になったという方はいらっしゃいますか？すごいスッと手が上がりました。なんか自衛官みたいにスッと上がりましたね。ちなみに隊員の中でも見たという方はいますか？お、元気です。はい、ありがとうございます。私もですね、昨日見てまいりました。さっき手を挙げた方、面白かったですよね。タイムフォームどうですか？面白かったですか？あれ、なんかおとなしいですね。面白かったですか？だそうです、面白かったそうです。オリジナル版も楽しみなんですが、今回もう一つの楽しみとしては、日本語吹き替え版としてアラジン役を俳優の中村智也さん、またジャスミン役にはミュージカル女優の木下遥さんが起用され、劇中のセリフだけでなく歌までも吹き替えをしたプレミアム吹き替え版も楽しめるということで、2人がホールニューワールドで見せる甘いアラジンの声と初めての自由な旅を満喫するジャスミンの伸びやかな歌声に期待が膨らみます。それでは本日プログラム最後にお送りいたします、アラジンメドレー。
でした。これからまだ暑さは本番となります。皆様元気に参りましょう。本日は最後まで